そういうわけでちょいと面倒くさいことになっちまっててな。当然放っておくわけにはいかねえ。利害一致の上での共同戦線ってわけだ。そういうことでしたか。でしたらバンさん、エレインさん、私にも手伝わせてくれませんか。それは裏解決屋のバイトの一人として見過ごせない状況です。それに変身する直前に犯人が取り出した何か、もしかしたら。当然その可能性には気づいてるか。心配するな。一旦この件はこっちで何とかする。学芸祭自体はまだ先だろうが、生徒会は本格的に準備を始めてんだろ。前にも言ったが、学生の本分を忘れんな。それは今しかできない貴重なもんだ。なに、非公式だが剣の乙女もついてる。手がかりさえつかめばあとはどうとでもなんだろ。そうね、万に疑いが向かない形で応援を要請することもできるでしょう。現時点で民間人を巻き込むのは遊撃士としても避けたいところだわ。わかりました。エレインさん、バンさんのことをよろしくお願いしますね。っておい、一応依頼を受けたのはこっちなんだが。まあ建前はこの際いいでしょう。いい報告を楽しみにしていて。はい。あ、いたいた。おーい、アニエス。あれ、バンさんじゃないですか。こんなところで奇遇ですね。な、なんであんたがここにいるんだ。オデット、アルベール君。よ、学生ども。特別外出中に堂々と相引きとは、不良になったもんですにゃん。ねえ、そんなわけないだろ。で、あなたは。こんにちは。待ち合わせしてたみたいね。おやおや、これはまさか修羅場ってやつなのでは。オデット。すみません、私たちそろそろ行きますね。バンさん、エレインさんもどうかお気をつけて。お、結果は次のバイトでな。学芸祭楽しみにしているわね。よかったの？ああ、さっき言った通りだ。まだ正体も分かってね。関わらせるには早すぎるのもある。あなたも甘いわね。彼女の強さはあなたが一番分かっているんだと思ってたけど。どうだかな。波も穏やかで落ち着くよね。ガンガン行くとするか。坂道だな、少し揺れるぜ。静まり返ってやがる。トンネルの先には一体何が。ワクワクします。古来の先進遺跡、興味深いですね。いいポイントみたいだね。